今日は黒糖きなこアイスを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は黒糖きなこアイスクリームを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、きな粉をたっぷり加えたとても濃厚で美味しいアイスクリームを作っていきたいと思います。通常ね、アイスクリームを作るときは凍らせている最中に何回か取り出してね、かき混ぜる作業があるんですけれども、今回そのかき混ぜる回数はたったの1回で済む、とても簡単でお手軽なレシピです。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。生クリーム、牛乳、卵黄、黒糖、きな粉、くるみ。今回はこちらの6つの材料で作っていきます。まず生クリームなんですけれども、今回は動物性の乳脂肪分が 35% のものを使用していきます。こちらはお好みのパーセンテージの生クリームを使っていただいて OK です。そしてね、今回中には卵黄を入れていくんですけれども、こちら卵白が余ると思います。なので卵白が余った時は私のチャンネルで卵白だけを使ったレシピなどもご紹介しているので、そちらを参考に活用してみてください。そしてこちらの黒糖ですね、今回は粉末なんですけれども、粗めの粉末になっている黒糖を使っていきます。こちらはパウダー状の黒糖だったりとか、あとはブロック状のものを使用していただいても OK です。ただこちらの黒糖はしっかりと溶かすので、できるだけ粉末状になっているものがおすすめです。そしてあとはトッピングで中にね、くるみを入れていきたいと思います。こちらはですね、お好みなので、もしない場合だったりとか、あとはね、くるみが苦手な場合は入れなくても OK です。ということで早速こちらの材料で作っていきます。では早速作っていきます。まずはじめにこちらのね、トッピングで使うくるみを適当な大きさに刻んでおきます。まあ、こちらね、手で細かく砕いていただいても OK です。はい、 OK です。くるみはですね、このようにお好みのサイズに刻んでおいてください。くるみの準備はこれで OK です。続いて黒糖を溶かしていきます。黒糖を溶かした後に軽く火入れするので、小鍋の中でやっていただくと洗い物が少なくて済むと思います。じゃあまずね、ここに黒糖を入れます。そして牛乳をね、まず半分加えます。そして黒糖をね、溶かしながら混ぜましょう。この時ね、こういったシリコン状のものを使わないとお鍋が傷ついてしまいますので、もしね、ステンレスのものしかない場合はちょっとね、洗い物は増えるんですけれども、ボウルの中でこの作業はやってください。粗めの粉末状だとね、こうやって塊があるので、これはですね、ゴムベラでね、こうやって潰していただくとやりやすいと思います。はい、でこのようにね、ざっと混ざりました。まだね、ちょっとつぶつぶが残ってても大丈夫です。そしたら残りの牛乳を加えます。そして混ぜましょう。はい、混ざりました。続いてここにきな粉を入れます。でこれをよく混ぜましょう。はい、OK です。このようにね、ダマができないようにきな粉はよく混ぜてください。そしてここに卵黄を加えます。よく混ぜましょう。卵黄はですね、この後火入れしていくんですけれども、必ずね、新鮮なものを使うようにしてください。はい、このようによく混ざれば OK です。ではね、今から火入れしていきます。それではね、コンロの上に置いて火にかけます。火加減は弱火です。そしてこのようにね、よく混ぜながら沸騰直前ぐらいまで加熱していきます。この時ね、沸騰させないようにだけ十分に注意してください。こうやってね、鍋肌部分からふつふつしてくるので、鍋肌部分もね、しっかりとこうやってこそぎ取りながら混ぜていきましょう。はい、OK です。少しね、もったりしてきたら火を止めます。あんまりね、加熱しすぎると一気にね、固まってくるので、弱火でじっくりね、よくかき混ぜながら加熱するようにしてください。さっきよりもね、かなりもったりしたの分かりますかね。このようにね、ゴムベラでそこをスーッと撫でた時に、そこがね、きちんと見えるぐらいですね。このぐらいもったりすれば OK です。そしたらこちらを火から下ろして粗熱を取っておきます。それでは続いて生クリームを泡立てていきます。まずね、氷水を用意していただいて、その上にボウルを置きます。そして生クリームを入れましょう。氷水に当てながら、だいたい7分立てから8分立てくらいまで泡立てていきます。は
はい、これで OK です。このようにね、生クリームをしっかり泡立てていただくことで、たくさん空気を含んでふわっとした仕上がりになります。それではね、粗熱を取ったこちらの黒糖と合わせていきます。必ずね、これは粗熱を取ってから混ぜるようにしてください。まあ大体ね、人肌よりも少しぬるいぐらいですね。そのぐらいになってれば OK です。こちらね、加えるときは茶こしでこしながら加えていきます。そうするとね、とても滑らかな仕上がりになります。短い茶こしの時はこうやって1本ね、菜箸を入れていただくとこんな感じでこすことができます。ではこしていきます。はい、このように入れました。そして刻んだくるみを入れます。そしてふわっと混ぜましょう。はい、OK です。こんな感じで綺麗に混ざりました。そしたらね、容器を用意してください。この中に入れます。そして表面をならしましょう。はい、こんな感じにならしました。それではここに蓋をして、こちらを一度冷凍庫で1時間ほど冷やし固めます。でその後ですね、一度取り出してスプーンでかき混ぜます。スプーンでかき混ぜて、そしてまた冷やし固めます。このかき混ぜる回数なんですけれども、やればやるほどふわっとするんですが、今回ね、生クリームをしっかり泡立ててるので1回くらいで OK です。はい、今ね、1時間ぐらい冷やしました。そしたら一度蓋を取ります。半分ぐらい凍ってる感じですね。まあこの凍ってる感じはですね、冷凍庫の種類によって固まり方がちょっと変わってくるので、様子を見ながら冷やす時間は調整してください。だいたいね、半分ぐらい固まってれば OK です。ではね、スプーンで混ぜます。こんな感じでね、すっごく今柔らかい状態です。これをね、ふわっと混ぜましょう。こう空気を入れるように混ぜていきます。こんな感じでね、生クリームをしっかり泡立てることによってで、混ぜる回数は1回だけで済みます。でちょっとね、軽くこうやって混ぜます。少しね、こう空気を含ませるように混ぜます。はい、 OK です。そしてまた平らにしましょう。はい、 OK です。そして蓋をします。そうしましたら、こちらをこのまま冷凍庫で一晩冷やし固めます。はい、こんな感じで美味しそうに仕上がりました。これで完成です。はい、これで黒糖きなこアイスクリームの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにきな粉もたっぷりで美味しそうに仕上がってます。あとはね、お好みできな粉と、あとはこちらの黒蜜をかけて召し上がってください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。いただきます。美味しい。これはね、もう間違いなく美味しいです。もうね、すごく濃厚です。美味しい。そしてね、もうくるみとの相性抜群ですね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の黒糖きなこアイスクリームのポイントです。まずですね、黒糖なんですけれども、今回私は少し粗めの粉末状になっている黒糖を使いました。こちらの黒糖に関しましては、できるだけ細かめのものがおすすめです。でもしね、ブロック状しかない場合は、細かめに包丁で刻んで使っていただけたらと思います。黒糖なんですけれども、粒が少し溶けにくいので、少量の牛乳でなじませて徐々に溶かしてください。今回私はね、小鍋の中でやったんですけれども、ステンレスのね、泡立て器とかそういったものしかない場合は、お鍋を傷つけてしまうので、ボウルの中でこの作業は行ってください。そして黒糖を溶かして、その他の卵黄とかね、いろんな材料を加えた後に火にかけるんですけれども、火にかけたら沸騰させないようにだけ注意してください。こちらね、卵が入ってるので、沸騰させてしまうと卵が固まって舌触りが悪くなってしまいます。混ぜてるとわかると思うんですけれども、だんだんとろみがついて、混ぜた感じ少し重みが出てきます。そしたら火から下ろしていただけたらと思います。こちらもですね、加熱しすぎには十分に注意してください。そして生クリームなんですけれども、こちらの生クリームはしっかりめに泡立てるようにしてください。その後混ぜた黒糖とかを加えるんですけれども、こちら加える時に茶こしでこしながら加えていただくと、より滑らかな仕上がりになります。ちょっとね、面倒だなという時はそのまま入れちゃっても大丈夫なんですが、この工程をやっていただいた方が美味しく召し上がっていただけると思います。そして黒糖などを入れたら、ふわっと混ぜるようにしてください。であとですね、くるみも今回は入れたんですが、こちら
ちらはお好みで OK です。そして固める時のポイントなんですけれども、固める時は一度冷凍庫に入れて1時間したら一旦取り出して、そしたら中をふわっとかき混ぜてください。あとはね、そのまままた冷凍庫に戻して一晩冷やし固めていただければ OK です。通常アイスクリームを作る時は3回ぐらい取り出して混ぜたりするんですけれども、今回しっかりめに生クリームを泡立てて混ぜているので、混ぜる回数は1回だけで OK です。なので手軽に作れると思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は黒糖きなこアイスクリームを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、Instagram、Facebook、TikTok、 こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいねフォローシェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。